私が幸せを感じる瞬間、それは再生回数とチャンネル登録者数が伸びた時。このチャンネルは約6割の方が登録をせずに動画を視聴しております。今動画を視聴している登録をしていない6割の皆様、ぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いいたします。幸せとは何ぞや、そんなテーマを掲げてお送りしております。私の幸せな結婚第1話の感想を語っていきたいなと思うんですけど、よかったー、めっちゃよかったー、いろんな意味でね、いろんな意味でよかったーって感じでございましてですね、まずはもう面白かった。めちゃくちゃ面白くて、まあ夏アニメが始まってまだ1週間も経ってないんですけども、続編、新作、まあどちらも合わせてですね、一番面白い作品でした。はい、一番面白い第1話だったなと思っておりまして、もう心がわしづかみですよ。めちゃくちゃ掴まれました。ほんで、面白くて、よかったっていう気持ちなんですよ。まあ、新作アニメがですね、夏アニメも、まあ、いろんな作品ありましたけども、まあ、正直、グッとくる1話ってなかったんですよ。まあ、面白いなと思う作品はありましたよ。ありましたけども、グッとくる作品はなかったんですけど、この私の幸せな結婚はね、もうグーっていう感じで、もうめちゃくちゃ心にね、刺さりましたので、そういう作品があって、よかった。っていうね、ようやく夏が始まったなーっていう、形でございまして、本当に1話素晴らしかったんですが、そんな第1話はですね、ミオという、まあ主人公の女の子がですね、描かれたわけでございますけども、えらい不幸せなんですよね。まあ実のお父さんはいるんですけども、お母さんがもう亡くなっていると。ほんで、ママ母がやってくるんですけども、このママ母とお父さんの間に、まあ、子供ができまして、要は妹ができるんですが、この妹が溺愛されるんですね。で、それによって、ミオが全く愛されないっていう形になる。不幸せになっていくんですよね。そんなミオが、あ、今後幸せになっていくんだろうなという一歩を踏み出していくという、この序章、めちゃくちゃ綺麗でね、素敵だったなって思っておりますし、もう画面からもう不幸せと幸せが描かれてるじゃないですかね。もう終始暗い。もう雨降ってるっていうのもあるんですけども、ずーっと、暗い画面が続いている。ミオの目上なんかもね、ずーっともう暗い光が差し込んでないみたいな感じでございましたけども、もう最後の最後ですよね。駆動家に行った時に光がファー差し込みまして、あ、幸せになるんだろうなと、もう画面だけでわかるっていうところも、まあ非常に素晴らしかったなと思ってる人でございます。そんな、第1話を見ましてですね、真っ先に思ったことは、本作は、花。こちらがキーになってくるんだろうなと思いました。で、一番印象に残っているのは、まあ皆さん一緒だと思うんですけども、桜でございます。まあ冒頭からですね、桜のシーンから始まりましたし、お母さんとミオの、思い出というか、つながりっていうところも、桜でございますので、まあ最終回までというか、ずっとこの桜というものは、キーになってくるだろうなと思っております。で、まあ桜だけではなく、花全体も、まあ、キーになるんだろうなと思ったんですが、まあ、今回印象に残ってるのは、閉じ込められている花。これがすごく印象に残っておりまして、特に印象に残るのは、鏡に閉じ込められた花ですね。これはもうめちゃくちゃ印象に残っておりまして、2回映ったかと思います。ね、1回目は、コウジですね。コウジっていうのが、まあ、ミオが唯一心を許している存在というか、まあ、言ってしまった好きな相手ですよね。この、コウジがですね、縁談に来た時、まあ、この時ね、まあ、結局、ミオとは縁談ならないというかね、結婚できなかったんですけども、まあ、ミオはね、お父さんに呼ばれましたから、その時に、こう、家の中にね、駆けつける時、玄関に鏡があったかと思うんですが、そこに花が映っておりました。これが1回目。で、2回目がですね、工藤家に嫁ぐ時ですね。この時も、まあ、外出ますから、玄関が映し出されるんですけど、その時も鏡が映ってまして、花が映っておりました。花がですね、鏡に閉じ込められているわけなんですよね。同じような、シーンというか、同じ絵なんですよね。ただ、全く違う。正反対っていうところが、もうめちゃくちゃおもろいなと
思ってですね、鏡に映っていた花ってミオのことなんじゃないかなって思ってまして、まあ、閉ざされてますよねっていう意味合いを持っていたんじゃないかなって思うんですが、そんな鏡の前を通って、コウジのところへ行くミオと、工藤のところへ行くミオっていうね、ここで、ミオの人生ってどう変わっていくのかっていうところを、まあ、対照的に見せていたんじゃないかなと思いました。まずコウジが演壇でやってきたシーンですね。でこの時って、まあ、ミオもうすうす気づいてるんですよね。いや絶対ええ話ではないと、自分が幸せになることなんてない、結婚なんて絶対できないと思ってるんですけども、でも心の奥底でワンチャンあるんじゃねっていう、まあ、期待を抱いているんですよね。でそれの、気持ちの表れとして鏡の前で身だしなみを整えるんですよね。なんか髪の毛パーみたいな気にするっていう、シーンがあるんですよね。まあこれだけで、あ、やっぱちょっと期待してるんだろうなっていうのが、わかるし、その期待値ってとてつもないというか、あ、ほんまにコウジのこと好きなんやなってあれわかるシーンで、あの、ほんまに前半の最初の方なんですけども、ミオがなんか作業やってて、外作業かなやってて、顔にすすがつくシーンがあったかと思うんですね。で、妹にですね、うわ、なんかそんな顔で人前に出ないでくださるみたいな嫌味言われるみたいな、シーンがあったんですけど、ミオって、もう顔にすすがついても気にしない。もうそれぐらい身だしなみにね、普段気をつけていないっていう前振りがあるんですよ。その前振りがあって気にしないのに、コウジの前、ワンチャンコウジとね、結婚できるのちゃうかっていう時は、整えるんですよね。だからこの前振りがあるからこそ、あの鏡の前で、容姿を整えるというか、身だしなみを整えるシーンっていうが、より、映えたんじゃないかなと思いまして、非常に素晴らしいなと、思った試合でございました。逆にね、あの、工藤家に行くときは鏡の前を素通りするっていうところで、もう1ミリも期待してねえよっていうところがね、分かってくっていうところも、まあ、繋がっていていいなと思った試合で、ございますが、ね、ちょっと期待して、まあ、ちょっとなんかな、結構期待してたんちゃうかなと思うんですけども、まあ、期待して、まあ、あの、コウジのところへ行ったミオと、全く期待をせずに、工藤家へ行ったミオ、もう明暗がくっきり分かれるんですよね。で、そもそもまあ分かりきってるというか、不幸せオーラ満載の家に入っていくミオと、もう外に出ていくんですよ。ドアを開けてね、もう光が差し込んでいるドアを開けて外に出ていくミオ、どっちが幸せになるかなんて、もう分かりきった話で、ございましたし、コウジとの縁談のね、部屋あったじゃないですかね、ミオが呼ばれたあの部屋なんですけども、掛け軸がかかっておりまして、その掛け軸にも、花が映ってるんですよ。花が閉じ込められてるってところを、まあ、徹底していたわけなんですよね。だからもう幸せになるわけねえよなという、空間に、ミオは、入っていった。まあ、結局、まあ、縁談はね、妹さんだったと、いうところで、まあ、不幸せですよねと、まあ、恋が実りませんでしたねと、両思いやのにね、なんかその、政略結婚ってクソだなと思いましたけれども、まあ、そういったところがございましたと。それじゃあ、工藤はどうかっていうと、工藤の部屋って、花が飾ってあったんですよね。もう掛け軸に閉じ込められてるとか、そんなんじゃなくて、しっかり飾ってやる。そんな部屋にミオは呼ばれたわけですから、閉ざされた人生が動き出すんですよ。で、ここもさ、もうめちゃくちゃ良くてさ、桜の花びらがファー言うて、ミオの横に落ちるんですよね。桜ってお母さんとの思い出の花なわけじゃないですか。まあ、幸せの象徴やと思うんですよね、ミオにとっては。そんな花びらが一枚、隣に落ちてくる。工藤と、出会うことによって幸せになれるんじゃないか、幸せが寄り添ってくれるんじゃないかと、その一歩なんじゃないかと見せてくれる、あの桜の花びら一枚が落ちてくるって。ブラボーですよね。めちゃくちゃ綺麗な終わり方したなっていう、ところがございまして、もうプロローグとしてはもう完璧な一話だなと思った次第でございました。まあ、その他にも良かったなって思うシーンがあってですね、まあ、おしゃれやなと思ったんですけども、あの、コウジと、まあ、決別するシーンあったじゃないですか、庭でね。なんかちょっと話してるんやけども、妹さんに邪魔されて、みたいなシーンあったじゃないですか。あの時に、あの、上空からね、映し出すカットがあったんですけど、草木でハートが作り上げられていったんですよ。で、そっから、ミオが歩いて離れていくっていうところなので、あ、恋が実りませんでしたよねっていうのを見せてくるって、まあ、えらいおしゃれなことするやんとね、思いながら見ておりましたけども、まあ、そういう節々の、おしゃれな演出っていうんですかね、そういったところも素晴らしかったなと思った試合でございました。あと、まあ、唯一気になるのは、PV とかね、見ていただければわかると思うんですけども、なんか、ようわからん能力出すんですよ。技みたいな、パーみたいな。それが、どう絡んでくるか。うん、そこが、まあ、マイナスにならなければ、うん、めちゃくちゃ思われた時に、まあ、新作アニメの中では、
トップ張れるんじゃないかなっていうぐらい本当に1話は素晴らしかったなと思いましたので、今後が楽しみというところでございます。ってことで以上で感想を終わりたいなと思います。ぜひ皆様の感想もコメント欄で教えてください。チャンネル登録するかどうかお任せするんですけど、おすすめ動画だと思うんで、あと1本ぐらい視聴していただけますと幸いです。ハッピーでみんなと届けで。